その SDGs 的な脱炭素みたいな流れで、はい、太陽光パネル、うん、やばいでしょあれ、うん、あれこそ公害じゃないですか、ま、そうですよね。ああ30年ぐらい経ったらもう全部ダメになっちゃうんだから、うん、だからどうやって廃棄するのって話ですよね、うん、特定の産業に対してエコだからって言って支援するっていうのは、うん、本当に環境を良くするといった、うん、そういう目的ではなくて、うん、ただ単にある種の産業政策になっている、うん、はい、でしかも、まあ、絶対に発展しないであろう産業を、まあ、支援しているという状態になっているわけですね。そうですね、まあ、そんな中ですね、岸田政権が令和版の所得倍増計画を掲げているんですが、柿野さんはですねこう提案をされているんですね。ちょっとこれご説明していただいてもよろしいですか。岸田さんは所得倍増計画をやった池田勇人に習って、ねはい、まあ、令和の所得倍増というのを、まあ、一応言ってはいるんですが、所得が実際に倍になるっていう意味ではないとか、何を言ってるかよく分からないところがいろいろあるんですけども、まあ、どちらかというと産業政策的な方向で、まあ、そういうのを考えてるらしいということは分かるわけですけども、うん、でも池田勇人は実際何やったかということを考えてみると、これ全く逆で、あの貿易自由化と減税だったわけですね、うん、日本の貿易というのは1960年代は まだ管理貿易の体制で、関税というか そういうものをかけるというのを以前にいろいろやってたわけですね、うん、そういった規制というのを廃止して貿易自由化率をまあ 40% 台から 90% 台に高めたと、飛躍的に自由化の度合いを高めたわけですね。これっていうのはむしろ岸田さんが批判されている新自由主義とか、まあそれが何を言うのかよくわからないんですけども、その路線ですよね。まあ実際に日本もむしろそっち側の政策を今やっぱり同じような政策が所得倍増するんだったら必要だということです、うん、だから多分それの言いたいことは、多分この池田内閣の所得倍増計画で何が起きたかって、例えば炭鉱とか繊維みたいな産業は壊滅したわけですよね、うん、で岸田さんは多分それを壊滅させたくないんですよね、うん、だから全く逆ですよね。そうそう、でもその要は所得倍増っていうのは誰かが痛みを、うん、一時的な痛みを伴わないとできないことじゃないですか。規制で守られてる産業が、まあ、経済発展を阻害してるのは明らかで、うん、まあ明らかなわけですよ、はい、それは、うん、みんな分かってて、うん、でそれはあんまり多分言わないんだよね、うん、多分その規制産業の方々はやばいってやぶへびになるんで絶対言わないし、まあ、そこに書いてある通り農地病院なんかまさに規制業種の最たる株式会社が参入を禁止というか制限されてる、事実上できないような状況になってるわけですけど、こういったものができるようになると既存の人たちが全然競争力ないんで破れちゃうよね。まあ、そしたら例えば分かんないけど食料自給率が一時的に下がるんじゃないかとか、病院で患者さん見てもらえなくなるぞとか、命の危険だぞとかって言って脅すわけですけど、医師会とかが多分そういうふうに言うわけですよね。でそれに岸田さんはもちろん抵抗できないんで、まあだから岸田さんの所得倍増計画は無理っていうことですね。まあ全くそうだと思います。簡単に言うと結局日本がその新自由主義だっていう岸田さんの認識自体がそもそもピントがずれてるわけですよね、うんうん、外国人実習生っていうのを作って、すごいもう僕は現代の奴隷制度なんじゃないかと思ってんだけど、ねえ連れてきてますよね。やっと最近なんか奴隷制度だっていう人たちが出てきましたけど、あれなんかまさにすごくいびつな制度じゃないですか、いろいろな雇用者を選べるっていうことが資本主義で労働者が保護される仕組みですよね、うん、それが外国人労働者の、まあ、技能実習生の制度の場合は ないわけですから、それはそういう乱用されるも何もそうなることがそもそも前提の仕組みというか、そうなってしまうのがある意味当たり前の仕組みですよね、うん、またあれのせいで新加圧がかかんないんですよ。そうですね、そうだから本当に日本って高齢少子化でいい感じに新加圧がかかるはずだったのに、コンビニのレジは全部外国人実習生になっちゃって新加圧かかんなかったんですよ、うん、でもコロナで彼らが来れなくなっちゃって、うん、今ちょっと新加圧がかかってますよね、うん、はい、ただ、はい、やっと一部のコンビニに行くと半分ぐらい無人レジになってたりとかすることがあったりとかして、はい、あんなの無人レジなんかすぐ作れへんのに、うん、っていうことですよ ね、 本当ですね。基本的には株式会社 その農地取得とか、まあ、病院 その規制みたいなのを外していくっていうことがそうですし、介護とかまあ、大体医療福祉系の法人というのは基本的に非常に規制されて参入規制が多いわけですけども、うん、そういうところに もっと競争を入れていくことが必要であるということですね、うん、新自由主義とか何とか言われてますけど、実際はそうじゃなくてむしろどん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 規制が増えてるわけです。
そういうのは全部廃止して、むしろ単純な制度に全部置き換えることが必要です、うん、テスラがなんで発展してるかって、まああれはテスラは産業政策でもあるんだけど、 GM から金もらってるわけですよ。ゼネラルモーターズはガソリン車ばっかり作ってるから、ガソリン車ばっかり作ってる会社は炭素税的なものを出さなきゃいけなくて、それがテスラにそのまま行くみたいな感じの、そこでこう排出権取引みたいなものがされているんですよね。だから彼らは発展できたっていうのもありますよね。だからつい最近までテスラってその排出権の部分の売り上げがないと黒字化できなかったんですよね。だけど逆に言うとそれが適切な進化圧を、進化圧ですよね、うん、まあ僕は EV で環境が良くなるとは思ってないですけどね、まあ、それはそれまた嘘だと思うんですけど、僕はあれは完全に日本車対策だと思いますよ。トヨタ日産をターゲットにした、あの日本車を潰しにかかるっていう、結局要は日本車が世界を取ったわけじゃないですか。でそれは圧倒的な技術力で世界を取ったわけです。技術力とかサプライチェーンマネジメントとか、そのね看板方式みたいなやつとか、品質管理とかそういったもので世界一を取って、他がついてこれなくなっちゃったから、これはゲームのルールを変えなきゃいけない。オリンピックとかでもね、日本人選手が活躍したらルール変わるじゃないですか。変わりますね。であれはやっぱりさ、政治的な動きなんだから、政治的な動きにもっと、だから政治やんなきゃねっていう。だからあのフェンシングの太田雄貴とかちゃんとやってますよね、はいはい、ああやって IOC の中に入っていって発言力を得る、作るってのはすごい大事なことで、まあだから EV に全部やられちゃいますね。だってこれ中国もアメリカもヨーロッパも困ることないじゃないですか。でも岸田さんはどうなんですかね。いやどうなんでしょうね。すごかったですよ、なんか投資家向けの岸田内閣の支持率 3% 3% か、ね、97% が出てましたね。まあわかるけどねもうなんか大変ですよ、上場しなかった方がいいんじゃないのみたいな感じの株価になっちゃってたりとかして、はい、大変ですよ。大変なことになってますね。もうマーケットは大変なことになってて、もう経済界ももう鎖国もしてるし、鎖国となんかよくわかんない新しい資本主義ってどうなんだろうみたいな新しい社会主義の間違いじゃねえのかっていう話とか出てきたりしてて、そろそろなんか考え直すのかなとか思ってるんですけどね、うん、今上場すると結構値がつかないっていうところもあるんで、めちゃくちゃ冷え込んでますよ、はい、上場延期になったりとかね、まあ、こういったタイミングで今の岸田政権の、まあ、もちろんこういったことってその、まあ、前政権からいろいろ規制緩和が進んできた流れで決まっていることもありますけど、やっぱり空気としてやっぱりこう岸田政権になってそういったものの速度が落ちてきているような感覚ってありますか。まあマーケット側の方は今一番こう論点になっているのが、証券会社もそうなんですけど、上場時の時価総額の算定の仕方っていうのに少し規制が入るか入らないかみたいなところがあって、今のスタートアップだと PSR っていう売上高の何倍とかっていうのを出してたりするんですけど、やっぱこれでバリエーションついてたけどちょっと今それでついたところが下がってきたりとかで、このあたりが規制が入るようだったら結構またスタートアップ側の特にバリエーションの考え方とかまた変わってくるので、そっちの規制が入ると結構、あれはだから証券会社が自分ところの得意先に IPO 株を割り当てて、昔ねリクルート事件で値上がり確実な未上場株を渡して違法だって、これは賄賂だって言われた事件に象徴されるように、 IPO 株って 7,8 割がガンですよね、ということは 7,8 割が要はマーケットプライスよりも安く設定されてたというふうに言い換えることもできるわけですよ。だって僕も喧嘩しましたもん、うん、上場するときにもう上場価格を600万円にするのか300万円にするのかみたいなところでもうなんかわーって やり合った後に真っ赤な顔して引き受け部長が、堀さんに怒ってもしょうがないけどねとかって言いながらすごい剣幕で来られたことがありましたけど、だけどやっぱ調達金額が半分になっちゃったら60億調達する予定が30億になっちゃうわけだから、一大事ですよね、うん、いやそうですね。自民党の中に与える影響っていうようなことも大きいはずですし、でそうなると経済的な影響はありますね。これからの岸田さんがいわゆるそのアベノミクスの見直しみたいなことをしようとした時に、のこう安倍さんから圧力がかかるっていうことがなくなるわけなので、具体的に言うと来年の
の春に日銀の正副総裁を3人、まあ、あの人事があるわけですよね、はいはい、この人事がこう岸田さんがこう自由にやりやすくなるっていうような、はい、そういう要素はありますね、うん、あえてその 材料っていう相場にこう関係させて言うと円高材料、はい、で、まあ株式にとっては株価下落材料、金融緩和の見直しっていうことがやりやすくなるということですから、金融引き締め、そうですね、ですからこうあの利上げが早くなる、あるいはこうあの利上げをするであろうというような日銀の体制になるっていう、まあそういうあの方向になりやすくなるっていうことは言えますね今の段階で。でもその安倍さんの派閥、その次のまあ安倍さんの次のそのリーダーみたいなのっていう人がそういうことができるようになるとはやっぱ思えないですか。やっぱりその安倍さんっていうとあの人のそのアベノミクスっていうものに対するこだわりもあったし、まあ、その本人も理解していたっていうことがあったと思うので、例えばその高市さんがのおそらく安倍さんのこう路線を継承したようなことをの例えば日銀の人事については言うだろうけれども、でも安倍さんの後ろ盾があるのとないのとで随分違うというと、じゃあ今のその麻生さんとか、はい、その岸田さんのラインが強くなる、はい、相対的に強くなるってことですかね。そういうことになりますかね。ですからこう麻生さんはどっちかというとこう財務省寄りだし、はい、うん、であの岸田さんはもうこうアベノミクスを見直したいっていう、こう、うん、まあ、態度がずっとあったので、毎回ね、新しい資本主義みたいなワードはもう何年周期かで必ず出てくるわけ、うん、だけど別に新しい資本主義なんかないわけですよ、うんうんうん、新しい資本主義ってのは多分ファンタジーなんです、うんうんうん、なんかすごい資本主義に大きな欠陥があってこれはやばいシステムだぐらいに思ってんのかもしんないけど、うん、こんなにソフィスティケーティッドされた仕組みはもうだからすごいベターな仕組みですよ、うんうん、それをなんで否定するところから始まるんだって僕は思うわけ、うんうん、そうじゃなくてそんなものはなくで、中間層なんていうのは経済発展の中でファイナンシャルな中間層ってのは出てくるんだけど、それは本当一時的なもう20年30年ぐらいしか続かないようなシステムで、そうじゃないでしょうって僕は思っていて、ロボット化とか AI 化でよりその人々は働かなくてよくなって遊んで暮らせるでしょみたいな、まあ今でも遊んで暮らせてるんだけどさらに遊んで暮らせるでしょみたいな、お金必要ですかみたいな話なんですよね。そこなんですよね。だって ね一握りの富裕層がみたいな話をよくあるじゃないですか、うん、だけどさ、なんかそんな毎日プライベートジェット乗りたいっすかとかたまになんかラグジュアリーホテルに1泊5万ぐらいで泊まれるんだからそれでええやんって、うん、マクドナルドのハンバーガー普通にうまいでしょみたいな、なんかセブンイレブンの冷凍食品めちゃくちゃうまいじゃないですかみたいな話なんですよ。豪華な一人5万円、まあ3万円とか5万円のレストランに行っても、うん、そうだな、セブンイレブンで買えるもので作った500円とか1000円ぐらいのものの2割増しとか3割増しぐらいですよ、味的に。満足度も。結構制作としてはこうマクロなファイナンシャルな部分しか見えてなくて、もっとそうじゃなくて、そうだからトータルの幸せ度合いっていうか、うん、自分の人生がどれだけ充実してるか、うん、楽しく過ごせてるかっていうところに、なんかそういうところに指標を置かないと、うん、無理ゲーなんですよこれって。要はファイナンシャルな、いや、うん、ファイナンシャルな分厚い中間層が幸せですかって話なんですよ、うん、よくいる中間層の僕のイメージ言いますよ、うん、35年ローンで郊外に一軒家を買って、国産のねカローラみたいな車買って、子供2人作って一生同じ会社に終身雇用で勤め上げますっていうのが分厚い中間層でしょ。これを作るって言ってるんですよ。これってディストピアじゃないのって僕は思うわけですよ。それ分厚い中間層って幸せでしたか本当にっていう。だから僕すごい嫌だったんですよ、このワードが。新しい資本主義で分厚い中間層を再構築するって、うん、ディストピアを今から作ろうとしてんですか君はって、僕はめちゃくちゃ拒絶反応あります、うん、これに関しては。確かに今幸せっていうのは本当に今多様化してるわけですから、この分厚い中間層っていう一括りの言葉でね、
こうまとめられるものではないですよね、うん、でも、うん、多分岸田さんがイメージしてる分厚い中間層ってそれなんですよ。まあそうですね、まあ、昭和の良き、おそらくそれなんですよ。なるほど、うん、サザエさんみたいな世界なんですよ。時代が違いますからね、変わってるから、ね、いやだけど、いやそれって本当に幸せですかと、うん、俺は少なくともそんな生活嫌だよって思ってる、うん、岸田さんがなんか自民党ですね、10年前の自民党、なんなら20年ぐらい先祖返りさせちゃったかなと、うん、財務省主導でですね、アンチマーケットみたいなんで、岸田さんには退陣していただいてやり直していただいた、まあ、やっぱ面白いですよね、その菅さんはダメで岸田さんはいいっていうのが、それは現実なんだなっていうのは、ただマスコミ誘導も大きいと思いますけどね。そうですか。特にあの、まあ、あの真ん中より左寄りの各社はですね、あのまず新聞で言うと相対的に見てですよ、岸田さんってハト派ですから彼らのすごく親和性が高いというのが一つとですね、なるほど、であと菅さんが足引っ張られたのは、あの人はあのオークション論者だったんですか、はい、電波オークション論者だったので、テレビ局は嫌がるし、その親会社である各新聞社から見てもですね、やっぱりどっちかっていうと気に食わない相手なんで、同じことを報道しても、もう徹底的に足引っ張る方向で報道するわけで、岸田さんの場合っていうのはなんか生温かく批判しないんで、まだあれなんですね、メディアの支配者が権力を握ってるんですね、っていうことなんですよね。いやでもなんかだからいろいろな構造が分かりますよね。だからテレビ局買いに行っちゃダメなんだっていうね。そうだね。いやこの国の本当の支配者は、うん、あの渡辺恒夫であり日枝久志であるっていう間違いない。いや本当にそうだと思う。じゃあ日本ではまあその SNS とかでテレビの意見がだんだんその重視されなくなってきたかなっていう感覚も若干ありつつも、まだまだそれはやっぱりテレビ見てる世代が中心だから、ここではあまり影響がないってことなんですかね。60歳以上の方々はまだまだ、うん、はい、あの、ね、まあまあ選挙に行く人たちも、うん、まあ、じゃあ有権者の数で圧倒してるんで、まあ、それはそうなりますよね。うん、やっぱテレビが中心だからね、うん、まあ、しょうがないじゃしょうがないですね。だから世論誘導が効いてるってことですよ ね、うん、ですね。でもこれに対する処方箋はないですよね、うん、あとまあ10年経てば新聞社もなくなるだろうし、ただでもやっぱりテレビって残ってると思うんですね、うん、そうは言ってもですね、僕新聞社もなくならないと思いますよ。やっぱり不動産すごい持ってるから、まあまあね、そうですね、まあ、部数としては、私が製紙会社の社長やってた2000年、まあ、私辞めたの2011年ですけど、はい、この10年間その後の10年間見てたらほぼ半分になってる、20年間で、はい、なんで多分あと10年で新聞事業自体はもう多分黒字は維持できないと、まあ赤字のところも増えてますし、ただ不動産持ってるんでおっしゃると、僕一回朝日の論説委員の方に言ったことあるんですよ、もう新聞は慈善事業っていうかボランティアでやって、ボランティアというかブランディングです、ブランディングね、もうそういう時代来るんじゃないですかね。まあ実際ねテレビ局もそうですからね、ほとんど不動産業になりつつあるから、放送法改正して3分の1以上の単独株主を認めなくしたんで、そこは結構難しいかなっていう、認定放送持ち株会社じゃなければいいんですけどね、でもキー局は全部認定放送持ち株会社になったんで、はい、まあなかなかそれをもう放送法改正するっていうのはつまり政治を変えるってことだから、でイコールそれを支配してるのはマスコミなんで、っていうことですよね。で僕みんな高齢者はいずれなくなるからってみんな言うんだけど、僕はなくならないよ、そんな簡単に死なないよってずっと言ってるんですけど選挙も行きます、ね、僕はあの2000だから4年とか5年の時点で、いやそのうちねフジテレビの日枝さんも、読売新聞の渡辺さんもいなくなるからとかって言うんだけど、いやいやあれは妖怪だからいなくなんないよって言ってた。やっぱその通りになりましたよね。ああいう人って長生きするんですよね本当に。もう本当お元気ですもんね、まだね。お元気、お元気ですよ、もう本当にめちゃくちゃ影響を与えてますよ。あの芸能界はちょっと崩れ始めましたけどね。だから芸能界とそのマスメディアってやっぱつながってる部分があって、でもやっぱりジャニー喜多川さんが亡くなったのはすごく大きかったですよね。要は元スマップの人たちとかも、以前だったらもう完全に握りつぶされて全然その表に出てこないみたいなことだったと思うんですけど、今そんなことないし、あと大手の芸能事務所はやっぱ独立してる人たちがすごい増えてきましたよね。